札幌市の動物管理センターです。ここでは保護された犬や猫が収容され、譲渡による飼い主を探しています。本来猫のためにご用意しているお部屋というのはもうすでに埋まっていて、犬のためにもともとあったお部屋をですね、あの猫のためにちょっとこう使わせてもらっているという状況で、保護される猫が多い背景には依然として野良猫が多く、特にこの時期は猫の保護に関する相談が増えるといいます。やはりその春とか秋とか、まあ猫の出産シーズンには子猫が生まれちゃったとかですね、もしくはその物置などに、生まれちゃったなんていうご相談っていうのは増えますね。札幌中央区で猫の保護活動を行っている NPO 法人です。どうぞ、大部屋です。こちらどうぞ。まで飼育放棄の子ですとか多頭で増えた子ですとか、こちらの部屋だけで30匹以上います。怖いね。今年保護した猫の数は先月末までで440匹、過去10年で最多だった去年の519匹に迫る勢いです。しかし新たな飼い主に譲渡される数も300匹を超えていて、この日も癒しを求めて足を運ぶ人たちも見られました。ちょっと今一人暮らしでアパートなので飼うことはできないんですけど、ちょっと猫と触れ合いたいなっていう、そうですね、思いと、コロナ禍でも寂しくなくなったりとか、そうです、癒しもありますし、お家にいたらいいなっていうのはやっぱり特に自宅にいる時間が増えて思うようになりました。コロナ禍で在宅時間が増え、時間的なゆとりができたため、癒しを求めて猫を飼う人も少なくないようです。猫ちゃんと一緒に暮らすっていうことを、コロナで在宅が増えた影響で考えてくださる方が多いのかなという。中には飼育放棄されて入ってくる猫ちゃんも多くいるので、猫を最後まで見取る、最後まで一緒に暮らすということを意識して、猫ちゃんを迎えていただけたらなと思います。コロナ禍であろうとなかろうと、最後まで責任を持って飼う覚悟は必要です。